美味しい。
そうだね、こっちはね。大きいの？普通ぐらい？オッケー。まあ、崩れちゃった。食べましょう。いただきます。はい、どうぞ。おうち帰ったらご飯でおいで。おいでおいで。おいしい。あ、ほんと？どれかおいしい？唐揚げ。ああ、唐揚げね、本当はね、みんな朝ごはんねなかったんだけどね、こっちゃんとこっちね。